文久3年9月、この月は新選組の歴史の中で最も多くの内部粛清が行われた月でもありました。その最初の犠牲者となったのが新見錦です。この時すでに内部抗争が起きていて、新しく入ってきた大使たちは必然的に芹沢派か近藤派で分かれました。意味は芹沢と同じく水戸脱藩浪士で、初代局長として芹沢、近藤と並び局長のポジションにいましたが、その後副長に降格します。そしてその死は突然やってきます。切腹したのは確実ですが、晩年の長倉新八の回想が2説あり、どちらが正しいのかは分かっていません。そして新見が切腹した次は芹沢さんの番でした。右腕だった新見の死により、荒れ狂う芹沢をついに暗殺せよとのお達しが会津藩より届きます。9月16日の暗殺に加わったのは、市営官の中でも古株の幹部、土方、沖田、山並、原田でした。暗殺にあたり芹沢の剣の腕はもちろん、取り巻きの平山も要注意でした。平山は昔火薬の爆発で左目を失明していましたが、左目の方から攻めてきても電光石火の早業で切り返したと言われているほど腕が立ちました。確実に暗殺するため、酔わせて寝込みを襲う作戦を立てます。そのため芹沢たちを島原の炭屋に呼び出し、宴会を開くことになりました。炭屋といえば、以前芹沢さんがここで大暴れして勝手に営業停止を申し渡したところです。その炭屋の宴会で泥酔させた上、殺す作戦でした。はい、その前にここで炭屋について少し紹介させてください。実は炭屋は色恋を売るところではなく、当時は巨大な宴会場でした。そのためいくら酔っ払っても必ずカゴを呼び帰宅させるシステムだったそうです。揚げ屋として1階、2階にそれぞれテーマに沿って作られた部屋があり、新選組大使がつけた当時の刀傷が今でも残っており、新選組ファンにとっては見どころ満載の建物として現存しています。真夏と真冬は建物内の温度調整が難しいため、年に2回の公開ですが、特に2階の各部屋が本当に見応えがあり、ほぼ当時のまま保存されているので、京都に行ったら絶対行きたいスポットです。さて話を戻します。雨が降りしきる中、最後の夜が始まりました。新選組は1階にある炭屋一の大座敷松の間で、芹沢さんを上座に座らせ大宴会をしたと言われています。その目の前に広がる画梁松が芹沢さんが最後の夜に見ていた景色となりました。午後6時、酔いに酔った芹沢たちは壬生の八木邸へ戻ります。芹沢たちが戻った後、八木邸に土方がやってきて、さらに深酒を飲ませ彼らは爆睡しました。その日はそれぞれの女たちと一緒に寝ていて、芹沢と梅さん、平山五郎と芸妓の吉右衛は奥の座敷に、平間重介と芸妓の板外は玄関口の座敷にそれぞれ寝ていました。芹沢さんの向かいに位置する6畳の間に、まだ子供だった八木為三郎と弟が寝ていたといいます。またその夜、芹沢たちが寝ている様子を庭から誰かが見ているのを八木家の奥さんが見ていて、きっとあれは土方さんだったと思うと言っていた証言が残っているそうです。そして皆が寝静まったのを確認し、刺客が突入。芹沢と平山に切りつけ、平山は起きる間もなく即死、
平山の首は胴から離れており、山並みと原田が切ったと言われています。お梅も殺害されましたが、平山と寝ていた吉兵衛はお手洗いに行っていたため難を逃れました。そして土方と沖田が芹沢を、芹沢は縁側をかけて向かいの部屋へ飛び出そうとした瞬間、子供用の符机につまずき倒れたところを背中から一刀浴び絶命します。寝ていた為三郎たちの足元で絶命したため、八木亭は恐怖で大騒ぎになり、とにもかくにも子供たちを避難させます。気がつくと弟の祐之助が傷を負っており、それを聞いた沖田は後日、有望まで怪我したそうですねと、とても気の毒そうに見舞ったと伝わっています。玄関側にいた平間と糸里は逃亡、その後は行方不明になっています。残る芹沢派の野口健二はたまたま住み屋に残っていたため難を逃れましたが、その年の暮れに切腹。この夜芹沢派は壊滅しました。八木家は血の海になり、壁についた血痕は新選組が三部村を去った後もずっと残っていたそうです。翌朝、近藤さんは芹沢の死を病没と届け、芹沢と平山は頭を向かい合わせた状態で共同で埋葬されました。後日葬儀は盛大に執り行われ、近藤一派による新選組がついに誕生しました。衝撃的な一夜となりましたが、新選組という体を大きくするためには芹沢暗殺は避けて通れない道だったかもしれません。今でもその事件を色濃く残している建物が京都には存在するので、ぜひ行ってみてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。